経細胞とその10倍もの神経細胞を支持する細胞があります。それらの神経細胞は中枢神経と末梢神経に分けられ、そのうち中枢神経は大脳、間脳、小脳、脳幹、脊髄に分かれています。その中で体を自由にスムーズに動かす働きをしているのが小脳、脳幹、脊髄です。お母さん、これがお嬢さんの脳の画像ですが、こちらの正常な脳の画像と比べてみてください。小脳が萎縮しているのが分かると思います。お嬢さんの病気は